京セラドーム大阪からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦阪神タイガース対中日ドラゴンズの3回戦です。解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。ここのところチームを見ていても選手の表情が明るくて非常にいい雰囲気伝わってきますね。まあ、そうですよね。もう本当に、野球やってて楽しんでるという感じですよね。本当にそうですよね。1回の裏、これからタイガースの攻撃が始まります。タイガースはご覧のようなオーダーとなっています。一方守りますドラゴンズはご覧のような守備陣です。ドラゴンズマウンドに上がるのは先発の小笠原。さあタイガース打線はどうやって攻略していくんでしょうか。注目の立ち上がりです。バッターは松永。昨日はホームランを含む猛打賞を記録しています。さあここから初回の攻撃になるわけですが、西さん、最近打線の調子も非常にいいですよね。下位打線でもどこからでも得点できるような状態ですから、本当にいいチーム状態だと思います。そうですね、はい、今日はその好調な打線にも注目しましょう。インコース打ちました。いい当たり、わずかに左に切れました。ファールボール。ボールカウントは2ストライクです。これもファウル。これが4球目。またファウル。打ちました。レフト下がっていく、下がっていく。ボールはそのままフェンスに直撃。二塁へ送球する。バッターランナーは二塁到達。これで9試合連続安打。ノーアウトランナー二塁です。さあタイガース先制のチャンスを迎えています。まずは先制して主導権を握りたいですね。なるほど、そうですね。まあまた彼でしたら甘く入ってきたらスタンドインもありえますからね。はい、さあこのチャンスしっかりものにしておきたい。まずは見送ります。ワンボール。打ちました。打球は左中間へ。ここはフライになっています。レフトが取りました。ここはつなげておきたかったんですけどね、ただ次が勝負どころで頼りになるバッターなんでね、ここはチームとしても期待がかかりますね。このチャンスに期待がかかるバース、打席に入っています。さあまず1球目、まずは見送ります。ワンボール。これが2球目。低め、これは外れた。真ん中打ちました。これはスタンドへ入りそうです。切れました。ファールボール。まあ今のは仕留められずしまったという感じじゃないですかね。そのようですね。引っ張った。この当たりはどうか。この打球は落ちそうだ。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。タッチして、これは二塁アウトです。タイガース1点を先制しました。ライト前のタイムリーヒット。1対0タイガース試合の主導権を握ります。ここはうまく引っ張っていきました。見事なタイムリーです。そうですね、綺麗に打ってますし、いいバッティングですよね。初回立ち上がりを攻めた今のシーン、タイムリーが飛び出しました。4番バッター掛布、昨日のゲームは5安打の大活躍でした。タイガース見事先制点を挙げています。西さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。そうですね、理想的な形ですよね。さあこの勢いをこのまま続けることができるか。打った、右中間に強い打球。これはどうか。右中間真ん中破りました。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。これで9試合連続安打。ツーアウトランナー二塁。まずはボールから入りました。さあ2球目は何か。ボール先行です。打ちました。
切りました。ファウル、抜けていれば貴重な追加点というところでした。2ストライク2ボールと追い込んでいます。打った、レフトに強い打球、レフト下がっていく下がっていく、レフトオーバー、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。レフトオーバーのタイムリーヒット、2対0になりました。タイガース2点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。こうなってくるとチーム全体が乗ってきますからね。初回からじわりじわりと点差を開いていきました。さあ、そしてバッターボックスにはオマリー入ります。さあ、チャンスが続きます。まあ、ここはつなぎましたんで得点差を広げておきたいですね。なるほど、そうですよね。初球抜けてしまったでしょうか。大きく外れます。打ちました。センターに大きな打球、伸びていく、どうだどうだ、センターオーバー、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁到達。タイガース1点追加します。センターオーバーのタイムリーヒット、3対0、タイガース3点リードとなりました。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。こうなってくるとチーム全体が乗ってきますからね。またしても点を加えます。次第に点差が開いていきます。これが1球目、初球フルスイングですが空振りです。外、まあ、ここは甘いボールを逃さず打っていきたいですね。引っ張った、これはどうだ、ライン際フェア、フェアです。セカンドランナー三塁回ってホームを狙う、二塁へ送球、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。見事なタイムリーヒット、4対0、タイガースなおもチャンスです。期待に応えるバッティングを見せました。点差を広げます。こうなってくるとチーム全体が乗ってきますからね。立ち直るきっかけを与えません。初回から優位に立っています。さあ、そして打席には木戸入っています。さあ、チャンスが続きます。まあ、ここでつないで1点でも多く得点しておきたいですね。なるほど、そうですね。初球打ち、ワンバウンドヒットになりました。バックホームする、セカンドランナーホームイン、タイガース1点追加します。レフト前へのタイムリーヒット、5対0、タイガースリードを5点に広げています。バッターは中村。初球ストライク、打ちました。打球は右中間へ、この打球はフライになっています。平田が掴んで3アウトです。しかしこの回タイガース見事な攻撃でした。1回終わりました。5対0タイガース。打順はトップに帰って松永。前の打席は外の球を打たれましたから、ここは内と外にどう散らすかがポイントになりますね。そうですね。そういったポイントを抑えた配球になってくるかどうか。次が2球目、胸元へ決めてきました。ストライクです。変化球が低めに外れます。引っ張った、さあどうだ、このフライはヒットになりそうだ、ヒットになった、これでマルチヒット、ノーアウトランナー一塁です。打席には2番バッター和田。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。牽制、一塁はセーフ。2球目は何で来るか、ファウルになります。ファーストランナースタート、キャッチャー送球して盗塁成功です。いや、この点差ですから向こうもあまり警戒してなかったでしょう。引っ張った、これはどうか、三遊間抜ける、ホームに送球する、これで8試合連続安打、ノーアウトランナー三塁一塁。見送ってまずはストライクです。
もう一球アウトローへ。変化球が頭にあったのかもしれないですね。なるほど、そうですか。中間守備で来てますから、どの塁に送球するか。打ちました、高いバウンド。阿部一塁送球、アウト、ワンアウト。タイガース1点追加します。アウトの間に得点、6対0になりました。タイガースなおもチャンスです。4番バッター、掛布。いや、先ほどは見事なツーベースでしたね。はい、ここも思い切っていってほしいですね。そうですね。タイガース内野ゴロの間にランナーはホームまで帰ってきました。ファウルになります。さあ4球目は何か。引っ張った、掴んでツーアウトです。打順は5番石峰。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや、勝負強かったですよね。はい、まあちょっと余裕も出てきたんじゃないでしょうか。そうですね。ツーアウト、2球目打ちました。この打球は落ちそうだ。ワンバウンドヒットになりました。ホームに送球、セカンドランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前へのタイムリーヒット、7対0。タイガースリードを7点に広げています。打席には6番バッター、オマリー。先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや、勝負強かったですよね。ここは気持ちも乗ってると思いますね。はい、この打席も期待しましょう。低め外れました。さあ勝負してくるのか。ファウルになります。ボールになります。高めに大きく外れています。フルカウントです。変化球空振り、スリーアウトチェンジ。しかしこの回タイガース2点を追加しています。ドラゴンズ、これから3回の裏タイガースの攻撃です。一方ドラゴンズはピッチャーが変わる。西さん、今日は打線が非常に頼もしいですね。ご覧になっていかがですか。いや、本当ですね。今日は面白いように打ててるんじゃないですか。三遊間、坂本取って、ワンアウトです。バッターボックスは8番、木戸。先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いや、勝負強かったですよね。はい、まあちょっと余裕も出てきたんじゃないでしょうか。そうですね。ワンアウトランナーなしです。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁です。バッターは中村、ヒットでランナーを一塁に置いています。初球打ち、ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。バッターランナーは二塁到達、チャンスを広げていきます。ワンアウトランナー三塁二塁。これが初球、初球打ち、このフライはヒットになりそうだ。ワンバウンドヒットになりました。サードランナーホームイン。タイガース1点追加します。センター前へのタイムリーヒット、8対0。タイガースちょっと一方的になっています。2番バッター和田、先ほどの打席でヒットを放っています。早くも今日は先発全員にヒットが出ています。いや、西さん、打線は絶好調ですね。まあこうなってくるとね、チーム全体が乗ってきますからね。そうですよね。走ってきた、キャッチャー二塁送球する、盗塁成功。この点差で走ってくるとはちょっと意外でしたね。打った、この当たりはどうか、真ん中を破りました。サードランナーホームイン、そしてセカンドランナーも三塁回って今ホームイン。タイガースが突き放します。左中間へのタイムリーヒット、10対0。タイガースちょっと一方的になってきました。さあ初球は何か、打った右中間に大きな打球、これはどうか、右中間を深々と破るヒットになりました。セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁まで進みました。タイガース1点追加します。右中間へのタイムリーヒット、11対0。タイガースなおもチャンスです。バッターボックスは4番掛布。タイガースこの回7人目のバッターになります。初球打ち、スタンド一直線、門入った、ツーランホームラン。大量リードをさらに広げるツーランホームランになりました。
初球でした。打ち返した打球は大きな当たりとなってスタンドに届いていきました。追加点が入りました。タイガース13対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、ピッチャーはちょっと苦しくなってきたでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。まあ、そうですね、ドラゴンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは3番手の祖父江。さあマウンドを任されたのは祖父江。今シーズン4試合目の登板です。今日もマウンドに上がって3連投になります。初球甘いコース、バットが出ませんでした。得意のボールでストライクを取りました。アウトコースは外れます。打ち上げた、これは浅いフライ。ここはフライになっています。滑り込んだ、ナイスプレーです。打順は6番オマリー。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ここはしっかりと修正していきたいですね。そうですね。2アウトに、これはセカンド阿部掴んで一塁アウトで3アウトチェンジです。しかしこの回タイガース連打連打、打者一巡の猛攻で得点を挙げています。タイガース4回裏の攻撃になります。真由美バッターボックスに入ります。先ほどの打席はショートゴロに倒れています。タイガース攻撃が噛み合い大量リードで中盤4回の攻撃に入りました。西さん、ダメ押し点、そのきっかけを作っていきたいところですね。ここで点を入れておくとね、相手チームは苦しくなりますからね。確かにその通りですね。打ちました、浅いフライ。この打球は落ちるか、どうだ、ヒットになりました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー一塁です。バッターボックス日戸、今日はここまでマルチ安打を記録しています。いいですね、今日は調子が良さそうですね。凄まじい集中力。打った、大きな打球になった、レフトバックスに入りました。ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム2本目のホームラン。初球でした、しっかりと引っ張った当たりはフェンスを越えていきました。追加点が入りました。タイガース15対0。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね、ピッチャーに打順が回って先発の中村打席に入ります。さっきはよく打ちましたね。ここも積極的にいってほしいですね。そうですね、打ちました、ストレートに詰まってセカンドライナーに倒れています。ワンアウトです。打順は1番に帰ります。バッター松永、先ほどの打席でタイムリーヒットを放っています。いや打ちました、これは浅いフライ。このフライはどうだ、落ちるか、変化球を打っていきましたがライト掴んで2アウト。2番バッター和田、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや勝負強かったですよね。はい、まあちょっと余裕も出てきたんじゃないでしょうか。そうですね、2アウトになっています。ファウルです。三塁線、ファウルです。打ちました、4球目打っていきましたが最後はセカンドライナーに倒れています。これで3アウト。しかしこの回タイガースツーランホームランで得点を追加しています。5回の裏、タイガース打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バッターはバース、先ほどの打席でタイムリーツーベースを放っています。いや勝負強かったですよね。ここは気持ちも乗ってると思いますね。はい、この打席も期待しましょう。タイガース攻撃が噛み合い大量リードで5回の攻撃に入りました。ファウルになります。中への変化球外れました。打ち上げました、浅いフライ。この打球はフライになっています。積極的に行きましたがライト掴んでワンアウト。さあバッターは掛布、この打席でホームランを放てば今シーズン20本。打ちました、高く上がった、ぐんぐん打球入った、ホームラン、ソロホームランが出ました。これで2打席連続のホームラン。三塁回って今ホームイン。いや完璧に捉えました、見事なホームランです。そうですね、バッターボックスには5番石峰、
タイガースホームランで得点を挙げています。初球空振りです。三遊間、福田抑えてアウト。スタンドのファンも沸いています。いいプレーに阻まれてしまいました。バッターボックスには6番オマリー。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。初球はボールから。これが2球目打ちました。ライト下がっていく、下がっていく、どうか、入った。ホームラン、ソロホームランが出ました。これで3試合連続のホームラン。今ゆっくりと打ったバッターホームイン。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうですね。打席には7番バッター真由美。前の打席はシュートをうまく打たれましたから、今度はその使い方は考えたいですね。さあここは同じ鉄枠、打ちました。これは大きい、伸びていく、センター深いところ破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達。これで3安打猛打賞。ツーアウトランナー二塁。ここでタイガースダイソーを送ります。新庄セカンドランナーに入ります。際どいコースですが外れました。ワンボールです。打ちました。レフトに大きな打球。レフトバックする、バックする。レフトが追いかけますが頭を越えました。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。タイガース1点追加します。レフトオーバーのタイムリーヒット。タイガース大量リードとなっています。さあバッターボックスには先発の中村入ります。まあ勝ち投手の権利もありますし、ここは行くでしょうね。そうですね。さあ追加点のランナーを置いた場面です。ファウルになります。ここもファウルです。打ちました。これもファウル。これが6球目。打ちました。高いバウンド、セカンドゴロ、取った。一塁送球します。一塁アウト、スリーアウトです。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。ここまでの試合展開ハイライトでご覧いただきましょう。1回の裏、先制のチャンス、迎えるは3番バース。追い込まれてからのタイムリー、タイガース先手を取ります。さらに続きます。2アウトで2塁にランナーを置いて5番石峰。追い込まれながら打ち返した当たりはタイムリーになりました。タイガース1点を追加します。続く攻撃、2アウト2塁の場面、6番オマリー。甘い球をきっちり弾き返しました。タイガース1点を追加します。さらに続きます。ツーアウトで二塁にランナーを置いて7番バッター真由美。レフト線へ運ぶタイムリーヒット。タイガース1点を追加します。6回の裏、タイガース打順よく1番から始まります。松永バッターボックスに入ります。今日は盗塁を2つ決めています。タイガース攻撃が噛み合い、大量リードで6回の攻撃に入りました。打ちました。これは浅いフライ、センター前ヒットになります。これで9試合連続安打。ノーアウトランナー1塁です。この和田、ここ5試合で打率は6割を超えていますが、バッティングの調子が上がっていると見ていいでしょうか。いや、よく打ってます。走ってきた。キャッチャー送球して2塁へ、タッチはアウト。これでワンアウト。打ちました。
伸びていく、レフトの頭上を越えていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞、ワンアウトランナー二塁となりました。ここでタイガースダイソーを送ります。浅村がセカンドランナーに入ります。3番バッターバース、先ほどの打席はライトフライに倒れています。ヒットでランナーを二塁に置いています。初球打ち、ライトが下がっていく、頭上ぐんぐん入った、ホームラン、ツーランホームランが出ました。これがチーム5本目のホームラン、初球でした。しっかりと引っ張った打球はファンの歓声とともにスタンドに入りました。いや完璧に捉えました、見事なホームランです。そうですね、バッターボックス掛布、まあ、前の打席はスライダーをうまく打たれましたから、今度はその使い方を考えたいですね。さあここはどういった攻め方をしてくるか。アウトコースへ決めました。打ち上げた、ここは打ち上げています、落下点に入ります。3球目打っていきましたが2アウトとなっています。5番バッター石峰、先ほどの打席はサードゴロに倒れています。2アウトになっています。ちょっとすっぽ抜けた感じです。しっかり捉えた、レフト下がっていく、下がっていく、レフト見送った、ソロホームランが出ました。これで9試合連続のホームラン、三塁キャンバス回ってホームに帰ってきました。いや速い打球でしたね、あっという間にスタンドに飛び込みましたね。はい、6番バッターオマリー、先ほどの打席でソロホームランを放っています。いやナイスホームランでしたね。はい、ここは打ちました、これは大きい、伸びていく、右中間破っていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで3安打猛打賞、2アウトランナー2塁、はい、ここでタイガースダイソーを送ります。アリアスセカンドランナーに入ります。ドラゴンズピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは4番手の藤島。さあマウンドに上がったのは藤島、今シーズン4試合目の登板です。これで3日連続での登板となりました。インサイド、左中間へ打球伸びる、ここは打ち上げています。アルモンテが抑えてスリーアウトチェンジです。しかしこの回タイガース2本のホームランで追加点を挙げています。7回の裏タイガースの攻撃です。今日はバッティング絶好調、この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。うん、やっぱりスリーベースが一番難しいですよね。打力いい当たり、伸びていく、外野ヒットになりそうだ、これはセンターの頭上を越えていきました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁到達、これで5打席連続のヒット、ノーアウトランナー二塁です。バッターボックスには代打のバティスタ、ヒットでランナーを二塁に置いています。初球打ち、弾き返した打球は左中間へ、センターが取りました。打順はトップに帰って松永、まあ先ほどのヒットはいい当たりでしたね。今日はタイミングが合ってますよね。そうですね、ワンアウトになっています。結局ランナーそのままです。今のはバッターよく見ましたよね。はい、低めわずかに外れてボール、インサイドファールボールです。
った。ファーストが前に来る。取った。一塁へ送ります。ツーアウトになりました。これは進塁打になりました。バッターはダイソーから起用されている浅村。昨日のゲームでマルチ安打を記録しています。ツーアウトランナー三塁です。これは手が出ないか。ストライクを取ります。ワンボールツーストライクです。空振り三振。ランナーは動けませんでした。8回の裏タイガースの攻撃です。一方ドラゴンズはピッチャーが変わります。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。打った。取りました。ワンアウトです。バッターは4番掛布。今日は2本のホームランを放っています。ワンアウトランナーなし。打ちました。ライト下がっていく下がっていく。ライトポール際惜しくも切れてファウルボール。ノーボールツーストライク。打ちました。いい当たりだ。高く上がった。頭上ぐんぐん入った。ホームラン。ソロホームランが出ました。なんと今日3本目のホームラン。三塁回って今ホームイン。いや完璧に捉えました。見事なホームランです。そうです。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。打ちました。これは大きい。伸びていく。外野大きな打球ですがセンター深いところ破っていきました。バッターランナーは二塁まで進みました。これで9試合連続安打。ワンアウトランナー二塁となりました。抜けたような感じになりました。大きく外れます。これは低めストライク。ワンボールツーストライクです。引っ張った。ショート取った。一塁へ。これで3連打。ワンアウトランナー二塁一塁。今日はダイソーで途中出場の新庄。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。前の打席は川谷という打球でしたよね。まあタイミングは合ってると思うので期待したいですね。期待しましょう。ヒットでランナーは二塁一塁となっています。引っ張った。サード取った。一塁送球アウト。ここは送球が間に合っています。今日はバッティング絶好調。この打席でスリーベースヒットが出ればサイクル安打達成となります。打ちました。セカンド取った。一塁送球一塁アウトでスリーアウトチェンジです。しかしこの回タイガースソロホームランで追加点を挙げています。タイガース打ちに打ちました。大量リード大量得点で勝ちました。これで9連勝ということになります。西さん、今のチーム状態見てると負ける気がちょっとしませんね。いや本当ですね。とにかく内容で圧倒してますよね。そのいい流れ明日も期待しましょう。勝ったタイガース大量点を取って大勝ということになりました。一方のドラゴンズですが非常にダメージが残りそうなそんな今日のゲームになりました。ご覧のように今日のゲームはタイガースが大勝ということになりました。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。このあたりで京セラドーム大阪から失礼いたします。本日はご来場くださいましてありがとうございました。お忘れ物などございませんようお書きになったお席付近をもう一度お確かめの上お帰りくださいませ。